人生終わった。はい、さやまなさん、こんにちは。はい、本日皆さん、僕一人スタートということで、今僕は緊急でカメラを回しております。いや、これガチですよ皆さん。よくさ、釣りでさ、今緊急で動画を回しておりますとか言ってる YouTuber いるけど、今僕はガチですよ。ガチで今緊急でカメラを回しているんですよ。今さっき思いついた企画を兄に仕掛けていこうと思います。皆さんついてきてください。とんでもない光景を皆さんに見せていこうと思います。じゃじゃーん。はい、皆さん、兄がサンルーフを開けて僕のことを待っています。やばくないですかこの状況。どうですか皆さん、兄は今ベンツの中でサンルーフを開けて僕のことを待っているんですよ。海で例えるなら大群のマグロが泳いでいる状態でございます。本日は釣り放題でございます。ってことで本日の企画、空から大量のゴキブリが降ってきたら兄はどうするのか。ゴキブリドッキリでございます。こういう時もねあるかなと思って、ここにね僕はねゴキちゃんをたっぷりと入れてたんですよ。じゃじゃーん。やべえやつだな俺。なんで車にゴキブリ保管してんだよ。常にドッキリ道具は僕はね車の中に置いているんですよ。はい、どうですか皆さん、ゴキちゃんですよ。もちろんおもちゃですよ。本物のゴキブリやりたかったんだけど、そもそも僕が触れないので。今ここに何枚あるのかな。やべえ、なんかおもちゃって分かっててもなんか気持ち悪いですね。うん、なんか気持ち悪い。はい、1匹、2匹、3匹、15匹ということで、ゴキブリが15匹います。これね、普通におもちゃってすぐバレるんですよ。それは僕は分かっております。しかしですね、一瞬でもビビるじゃないですか。こうやって落ちてきたら、ビビるじゃないですか。いや、そのね、一瞬でもいいから、兄のビビった反応を僕は見たいだけなんですよ。今兄はなぜそこにいるのかというと、TikTok 撮影をする予定だったんですよ。久々に車撮影やろうぜということで、そこで待ち合わせをしていました。兄は先についていたみたいです。本日僕はドッキリなどする予定ではありませんでした。普通に平和に TikTok を撮って帰る予定だったんですけど、兄が悪いんだよ。サンルーフを開けて待つ。普通サンルーフを開けて待つ。もうドッキリやってって言ってるようなものじゃないですか。まあ本日僕もね、先ほどまでサンルーフを開けていました。なぜなら、今20度ということで、もうね、春日和でございます。サンルーフを開けないで、何を開けるの？それでは皆さん、大量のゴキブリが空から降ったら兄はどうするのか、皆さんで一緒に見ていきましょう。はい、皆さん、僕は今橋の上に着きましたよ。さすがにね、ベンツにも隠しカメラを設置したいので、一旦兄をねコンビニに行かせましょうか。一旦車を開けてもらいましょう。ですので今から兄に電話し、割り箸でいいか、ちょっと割り箸買ってきてくるねと伝えます。まあ割り箸はなんか企画で使うって言えばいいか。もしもーし。もう着いた？着いたよ。お前どこ？もう着いたの？お前待ってるよ。お前時間だろ、もうどこにいんの？いや、あとね10分以内に着く。ちょっと渋滞に巻き込まれちゃって。どこ行ってたんだよお前。渋滞ってなんだよ。待ってるよ。あのさ、割り箸だけちょっと買っといてくんね。何割り箸って？いや、今日の TikTok で使うじゃん。だって1本だけさ、割り箸ちょっともらえるか聞いてみてくんね。多分いけるでしょ。とりあえず割り箸、もらってくるからゆっくり安全運転できて。もう分かった。はい、はいはい、はい、じゃあね。はい、バイバイ。はい、気をつけて。おーい、頑張ろう。おーい、はい、はい、皆さん無事兄を誘導することができましたよ。あ、サンルーフ閉めたぞ。まあ戻ってきた時も開けるでしょう。今日暑いのでね、マジで今日暑いんですよ。早く行け、早く行け、早く隠しカメラを設置させてくれ。早く行け。行きました、行きました。兄がコンビニに向かおうとしております。よいしょ。はい、皆さん、隠しカメラを無事設置することができましたよ。おめでとう。早速ね、兄が帰ってきちゃうので僕は橋の上に戻ろうと思います。兄が乗った瞬間に僕はゴキちゃんを投げていきますよ。それでは皆さん、兄の反応を楽しんでいきましょう。はい、皆さん、兄が帰ってきました。
てサンルーフを開けるのか。めちゃくちゃ暑いので、おお、開けた。あいつサンルーフ大好きかよ。早速皆さん、ゴキちゃんたちを投げていきましょうか。それでは皆さん、ゴキブリが空から降ってくるまで3、2、1、いけ。人生終わった。おもちゃ、おもちゃだよ。ビビっただろお前。はい、プチドッキリでございます。てってれー。おい、エムル何やってんだよ。おい、まだ落ちてるかもしんねえだろ、お前拾え。お前ビビっただろ。当たり前だろ、お前拾え、早く拾え、乗るな。いや、もうないって。見ろ、一回ちゃんと見ろ。ないってじゃないって、お前これ後からお前ね、忘れた頃に出てきたらどうなると思う、お前これ。入ってください、これギリだ、こういうことだと思います。よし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 。うまー、良くなったから、お前サンルーフ開けてさ、お前何、車の中でお前のこと待ってようとしたけど、これじゃ俺もサンルーフ開けられねえよ。お前どうすんだよ、お前趣味とこ危ねえな、本当に。エムレ、エムレ待って、数が合わないんだけど。1個足りない、貸せよ。うわー、なんか本当にリアルだな。1個足りない、1234511個足りないんだって。バカ、誰が塩、誰が。どうすんだよお前、これ女の子たちとさ、デートとかしてる時にゴキブリが出たら。そうだよお前、女の子お前連れ込みに出ねえかよ。お前これドライブ中にゴキブリ出たらお前俺ら振られるよ。あー、振られるどころか、お前バカたれ、お前塩たれ、いろんなことされちゃうよ。お前車からゴキブリ、エメール兄弟の車、あー、Xにかかれちゃうよ。うん、まあみんなには言うなよ、お前1個ゴキブリなくしたこと。さすがにエメールの車ベンツからお前ゴキブリがお前出るってお前バレたくねえじゃん。いいねいいね、そんなんいいね、早くカメラ切れ。えー、あー、いう、えー、おかきくけこからお前が言え、早く。まだ回ってたよお前。あー、お前ゴキブリ一匹なくしたことがバレたじゃねえかよ。別にどうでもいいけど、箸もあるしね、ちゃんと食えるゴキブリだって、お前ほら証明しろ、みんなに。食えるわけねえだろお前、早く何炎上か言えよお前。もうわけわかんなくなった、何炎上か早く言えよお前。これゴキブリ炎上だぞ、ゴキブリ炎上だよ。